はいどうも、とってです。というわけで本日はこちら、23番機種。こちらの実況解説動画、いきたいと思います。ついに23番機種発売されましたね。まあ結構ね、延期となってね、なかなか手に入らなかったんですけども、まあようやく手に入れることができまして、僕はね、こちら C2000 の SHG、まあハイギアモデルですね、こちらを購入しました。まあ番機種はね、僕ね、まあここに並べてる通り、歴代番機種、こちら16番機種から使い続けてるんですよね。16番機種。で、これが17番機種、FW モデルですね。と、こちら19番機種。で、今回の23番機種という感じで、16時代からずっと使い続けてきてるんですけども、まあそんな僕がですね、今回のこの23番機種に関して思ったことはですね、巻き感がめちゃくちゃ良くなった。歴代のバンキッシュとは全く別物になりましたね。まあ、言うなればステラにかなり近づいたという感じですね。僕はね22ステラも持ってるんですけども、その22ステラと比較してもこの巻き感は引けを取らない感じがしました。ステラ独特のこのヌメヌメ感といいますか、巻きの質感っていうのがですね、かなり化けたなというのが僕の率直な印象でした。で、今回ねこの23番機種を使って調光した様子をこれからご覧いただきますけども、その中でもね使用感などね解説しながら吸ってますので、そちらの映像をまずはご覧ください。ではどうぞ。さあ、ではバンキッシュやっていきます。 C2000SHGまずはフェザークラからやっていきますね。はい、ノットはフェザーマジックの SK612 6.1 の2ピースですね。よし、いきなりヒット。フェザークラ、おお、このドラゴンなかなかいいですね。はい、ちっちゃいけど押してよく引くな。さすが裾野さんの魚です。ドラゴン鳴らしてくれました、このサイズでもね。はい、そしてフェザークラ 1.3 一撃です。フェザークラ 1.3 はニューモデルですね。で、そちらの一番軽いモデルですね。使いやすいと思いますよ、かなり。はい、どんどん行きましょう。てか巻き感はめちゃめちゃシルキーですね、バンキッシュ。これまたなんかステラっぽいな、すごい。なんかステラに近いヌルヌル感がありますね。ヌルヌルシルキーな感じ。今までのバンキッシュよりはシルキーさがあるですね。まあこのフェザークラの場合、この巻きの釣りなんで、巻いていく上でこのシルキーさっていうのはめちゃめちゃ大事なんですよね。巻きの質感が雑なやつは僕すごいストレスかかるんですよね。まあ、そういう意味でもこのバンキッシュのこの巻きのシルキー感というかね、この巻き感はすごく今のところいいんじゃないかと思いますね。よし、はい、いいですね。まあこれドノーマルなんでオイルチューンも全然してないんですよね。なので結構グリス強めな感じだと思うんで、巻きはやっぱりフルチューンしてるものと比べると重たい感じですけど、ちょっとギア鳴らしのためにあえてね今ノーマルの状態でやってますけど、まあ、ノーマルにしてはそんなに巻き重くないですね。ハイギアということを加味してもそこまで、そこまで重さは感じない。活性いいっすね。フェザークラねガンガン食ってきますわ。バイトが深い。あとはね、リールの感度だけを探りたいんで、ロッドの感度はなるべく使わないように、ラインとロッドは一直線で、リールの感度だけで取っていこうと思います。なるべく。それでどれぐらいリールの感度が出るのかっていうのをね、試していきたいんですけど、よし。いいですね。ハイギアなんでね、こういうね、リールだけの感度ってやっぱ出やすいから。ただやっぱラインローラーの動きはちょっと鈍いかな。ちょっとグリスが強めに打たれてる感じがするんで、ちょっとラインローラーだけはオイルチューンなり、専用のラインローラーに交換した方がいいなって感じはちょっとしますね。結構グリスが強い感じで、周りがそんなに良くないんでね。まあでもノーマルっていうことを考えるとね、十分かなと思いますけどね。フェザークラ 1.3。活性以外にね、すごいフェザークラに反応がいいですね。反転するような、ひったくるバイトが結構出ますね。ちょっとバイトがきついから一直線だと弾くな。ちょっとね、一直線すぎると若干やっぱバイト弾くんで、ちょっとだけ5度ぐらいちょっと角度つけます。まあ5度ぐらいでも結構リールの感度で取れるんで、ちょっとねハンドルだけはねショートハンドルに変えてるんですよね。 35mm のこれアベールさんのハンドルですけど、この巻きの釣りしていく上で僕はショートハンドルの方が圧倒的に巻きが安定するっていうのがあるんで、まあ、その分巻きは重くなるんですけど、僕はね巻きの重さよりもこの巻きの感度の方が重要視するタイプなんで、ショートハンドル派なんですよね。まあでもおいおいねこれチューンには絶対持っていくんで、そのショートハンドルにして巻きが重くなった分はリール自体オイルチューンして巻きを軽くして、それでバランス取るという感じでいこうかなと思ってます。これも純正は 45mm がついてますよね、ハンドル。さすがに45はちょっと僕は無理なんで、せめて40からですね。でこのハイギアに 35mm のショートハンドルってかなり巻きが重くなりすぎてどうなんだろうっていう心配もちょっとあったんですけど、全然そこは大丈夫ですね。ノーマル状態でこんだけ普通に巻けるんで、これをラインローラーをもっと回るのに変えればそれだけで多分だいぶ変わると思います。ぶっちゃけ僕はねラインローラーめちゃめちゃ大事だと思ってますから、ね、ラインローラーをめっちゃ回る仕様に変えるだけで感度もそうだし巻きの軽さも別物になりますからね。ひったくった手前でめちゃめちゃ元気やね。この食べた目の前にひったくってきましたね。まあその辺のカスタムの話はまだ今後そういうのは紹介しようかなと思いますんで、まあ、今回はあくまでもこのノーマルでどれぐらいの性能があるかっていうところのテストなんで、まあでも質感はすごく本当にいいですよ。高級感のある巻き心地っていうんですかね、本当にステラっぽい感じになりましたね。うぅ、うぅ、
ます。僕は22ステラも持ってるから比較してもやっぱ遜色ない巻き心地してますよ。僕はね16バンキッシュからバンキッシュをずっと使い続けてきたんですけど、巻き心地だけで言うと今回の23が段違いいいと思うんですね。はい、フェザクラ 1.3、 このフェザクラもかなりいいですよ。めっちゃ使いやすいんで皆さん期待しててください。でやっぱドラゴンも結構いいですよね。デカめのドラゴンですよ。最近のシマノさんのねドラグモンって結構派手ですよね。一昔前まではシマノのドラグはおとなしいっていう感じだったんですけど、ここに来て最近めっちゃうるさいというか結構主張するドラグモンっていう気がしてますね。ねえひったくるな、マジですんごいな引きが。ミックスポンドこんなに引く魚じゃなかった気がするんだけどよく引きますね。でまあ、僕はやっぱ巻きの釣りにはハイギアをおすすめはしてるんですけど、巻きの感度テンション感の変化っていうのはハイギアの方が圧倒的に分かるんで、ちょっとした巻きの重さっていうのもハイギアって感じれるんですよ。ハイギアって巻き重いじゃないですか。この巻きの重さって結局どういうことかっていうと、巻きのトルクがないんですよね。要は巻き上げる力がないから重く感じるんですよ。ってことは逆に言い換えると、ほんのちょっとの負荷がかかっただけでもすごく重さを感じるんですよね。その重さを感じれるっていう能力が要は当たりが取りやすかったりとか水流の変化を捉えやすいっていうことにつながるんですよ。お、繰り上げ引くね。ドラゴン気持ちいいですね。めっちゃ釣れる。フェザクラめっちゃ釣れる。フェザクラの釣りの場合は特にそうなんですけど、こうブルブル感、要はテンションの変化っていうのを感じれるかどうかっていうのがめちゃめちゃ大事だと思ってますよね。このブルブル感っていうのが要はテンション変化なんですよね。そこの水流の変化を感じれるかどうかでマジで超過だいぶ変わってくると思ってて、めちゃめちゃ重要なんですよ。よく引くのマジで。だからドラグをそんなに緩くせんでも十分ドラグ音が聞こえるぐらい引く。でもハイギアってね結構精度悪いらしくて、まあ要は個体差が出るんでしょうね。まあ当たり外れは結構あるかもしれない。まあでも僕ね普段だったら結構リール何台も釣り具屋さんでこう回って、あ、そうした結構釣り具屋さんで何台もリールを触って、でその中から一番状態のいいやつを選ぶんですけど、今回はあんま選ばず、まあ、最初に出てきたものをそのまま買ったんですけど、まあ全然いい感じだったんで、まあ、どちみちまあチューンに持っていくっていう前提なんで、だからまああんまりこだわらずに買いましたけど、まあその辺もしねドノーマルで使うよって考えてる人は、まあハイギアの場合は特に当たり外れが出る可能性もあるんで、ちょっと注意した方がいいかもしれないですね。いいね、連発で連発連発くらいやばいね。リールの巻き心地がいいと巻きの釣り楽しくなるよね。僕もね 4,5 年ぐらい前までは巻きが軽ければ軽いほどいいって思ってた派なんですけど、最近はちょっとねシルキーさっていうのも重要視してるんですよね。結局ノイジーだとねストレスかかるんですよね。こう巻く釣りって常にこうハンドルを回してるわけじゃないですか。常にハンドル回してる中でそういうノイズがね出てくると集中できないんですよね。気持ち悪くてやっぱだから性能だけじゃなくてどんだけ集中力を持たせられるかっていうのも僕は釣り具において大事な要素だと思ってるんで、いいですね。ドラグの追従性もいいね。釣れる釣れる。フェザクラめちゃくちゃ釣れますね。楽しいですね。まあ、今回は23番機種とともにフェザクラの 1.3g の紹介でもあるんで、ボコボコに釣ってやりますよ。でやっぱこの 1.3g この軽量のフェザクラスローに負けるんで使いやすいと思います。超元気。このサイズでですからね、フェザクラ 1.3、まあ、感度云々は置いといて巻きの質感みたいなものを重視したいっていう人はバンキッシュありですね。でこれハンドル変えてるだけで 5g ぐらいはさらに軽くなってますんで、この質感でこの軽さがあるからね、そう考えたらやばいですよね。気持ちいいね。フェザクラ連発ですわ。フェザクラの釣りの場合はこの微妙な揺らぎを感じれるかどうかっていうのが一番大事なんですよ。その揺らぎでフェザクラが今どれぐらい動いてるのかっていうのを判断するんで、その時にリールの感度っていうのがめちゃめちゃ重要になってくるんですよね。ルアーがね水を噛んで動いてる時って要は重くなるんで、その重さを感じないとダメなんですよね。結局ルアーの泳ぎ感を感じれるかどうかって結構それがシビアになってくるんですよ。その泳ぎ感の違い、要はこれフェザクラこういう風にグリグリ動いてるじゃないですか。このグリグリしてる感じ、このグリグリ感を感じないといけないですよね。フェザクラが一番釣れるとこってこのヨタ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 とこのわずかに動いてるぐらいが一番釣れるんですよ。フラットね。まあ、時と場合によるんですけど、千鳥アクションっていうんですかね、まあ、ちょっとイレギュラーアクションを起こしてるような感じで動いてる時が僕は一番美味しいと思ってて、フェザクラってねゆっくり動かしすぎるとあんまり動かないんですよ。でもこのあんまり動いてないぐらいから動き始めるよっていうその微妙なところが一番釣れたりするんで、動いてるか動いてないかぐらいの微妙なところなんですよ。それを感じようと思うとリールの感度がめっちゃ要求されるんですよ。巻き感度ってやつです。それがグリグリっとこう水を噛んだ時に若干重くなって、噛んでない時はちょっと軽くなるんですよね。この強弱を感じれるかどうかっていうのがめちゃめちゃ重要。あ、今ちょっと巻きが早すぎるなとか、今ちょっと遅すぎて全然動いてないなとか、それを巻き感度で分かるようになるとめっちゃやりやすいんですよ。だから理由の巻き感度ってすごく大事。来てるね。フェザクラが超元気。このサイズでですからね。
食ったー、ほらやばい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 、うお、強烈、えぐいです、マジえぐい、でかいな、50オーバーです。一番白赤身のサイズ、コンビと、よっしゃ、いった、フラクラで赤身来ましたね、やばい、ヒーロー出ました、赤身ちゃん、フェザクラの 1.3 のホワイトです、沖の表層狙い撃ちですよ、よし、でもバンキッシュ全然剛性感は問題ないですね、あれぐらいの赤身でもパワー不足を感じない、いいと思います、23バンキッシュ、はい、というわけでどうでしたでしょうか、こちらの23番機種の使用感、少しはね皆さんにも伝わったんじゃないかと思います。今現在購入を検討している方の参考になればいいなと思います。で、実況動画の中でも言いましたけども、今後はねこちらの23番機種もまたチューンしたり、いろんなカスタムを施したりというのも考えてますんで、今後またそういうリールのカスタム編みたいな感じで改めて撮ろうかなと思いますので、そちらの方もまた楽しみにしていただければと思います。ではそんな感じで今回の動画良かったと思ったら、ぜひグッドボタンを押してもらって、チャンネル登録もお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。トッティでした。